裏木チャンネルをご覧の皆さん、こんにちは。河合貴子です。今回も皆様方からのご質問に対してズバリお答えしてまいりたいと思います。それでは質問どうぞ。岩竹選手っていうのもすごいしっかりとした能力の高い頭のいい選手なんですけれども、常にね、大学卒業のルーキーはこう戦力でなきゃいけないっていう風に言ってるぐらい努力はしてるんですよ。ただ彼のポジションっていう部分では、狙ってるポジションっていうのはやっぱりウィングバックっていうか、ワイドのポジション、そこに誰がいると思います？皆さん考えてくださいよ。わかるでしょ？関根選手がいて、宇賀神選手がいて、山中選手がいて、橋岡選手がいて、まあ森脇選手もやりますよね。5人もいるんですよ。まあ荻原選手もやれって言われたら、もちろんね、そこもできるし、シャドウもできるしっていう、そこに岩竹選手ですよ。この激しいポジション争いを打ち勝つためには、もっともっと力をつけていかなきゃいけないんじゃないかなっていうとこと、あとルヴァンカップのね、予選があれば絶対出てたはずなんですよ。出てたはずなんですよ。だけど、まあ予選がなかったんで、試合経験を積むっていう部分がちょっと足りなかったかなっていう、もう苦しい思いをしてると思いますが、でも絶対出たらやってくれる選手だと思います。日頃からずっとコツコツ練習してますんで、ぜひ岩竹選手にも注目をしてあげてください。フィジカルのアップと当たりの強さ、そこの部分はなんかすごい一生懸命やってるなっていう風に感じますね。あとまだちょっと悩んでんのかなっていうのは、そのコンビネーションの部分で、どこに行ったらボールが出るのかなっていう。でよくこう相手がスライドする守備をするじゃないですか。例えばね、セットしてスライドする守備を岩竹選手が、例えば左のウィングバックをやってたら、岩波選手からこうロングボールが出る、その受けるところの高い位置のポジショニングはどこなのかとかっていう、まあ右でもそうですよね、どこなのかっていう、でそこからじゃあどうするっていう、そこからシャドウとのコンビネーションとか、そこのここの部分のトライアングルの動きっていうのを、もっともっと質を上げていかなきゃいけないのかなっていうふうには、そこを取り組んでるように感じますね、練習で。ね、ベルトン選手って、こういうこと言っちゃいけないのかもしれないんだけれども、ブラジル人ですかっていうふうに言いたくなっちゃうような、サンバのリズム知ってますかって言いたくなっちゃうような、もう黙々となんかこう、やってるような、もの静かな印象があるんですけれども、仲良しの選手って言えば、やっぱマウリシオ選手と一緒に居残りランニングをしてたりとか、あとファブリシオ選手のご両親が浦和に遊びに来てたんですよ。その時にファブリシオのご両親と一緒にエベルトン選手がいて、すごい仲良く、こうにこやかな、穏やかなこうアットホームな雰囲気を醸し出してたんで、私エベルトン選手のご両親かと思って、間違ってしまうぐらいファミリーでお付き合いがあるみたいです。マルちゃんは、マルティノス選手はどうだろう。多分前は多分英語でナバウト選手が、英語でしゃ、会話の中もできたと思うんですけど、鈴木大輔選手なんかはスペイン語ができるから、ブラジル人選手とかと話をしてるのとか、近い言葉って言いますよね、見てますけど、なんか今マルティノス選手は自分自身と向き合ってるっていうような感じかな、すごい機会をあげれば活躍できそうな使い方だと思うんだよね、マルティノス選手の。スペースさえあれば生きると思うし、なんかあんまりプライベートに覗いたことがないんで森脇選手ね、まずは森脇選手、それから最近宇賀神選手、宇賀神選手もすっごい暑くてきつい中、頑張ろう、そこだよ、そこそことかって言いながら、こうもうあとは、
いいプレーすると宇賀神選手、おまるちゃんいいねとか声かけをすごいしてる。あ、柏木選手もやるね。キャプテン、キャプテン、それやっぱりキャプテンのなる前はそんなのなんですよ。キャプテンになってから声、キャプテンになる前もしてたとは思うけど、うん、思うけど、でも柏木選手も何気に声を、あの特にミニゲームの時なんか声を上げてるね。で、あと例えば練習が始まる前によしみんな行こうねとか、入り大事だよとかっていうのは森脇選手得意ですね。前からプレスかけようとかっていうのは森脇選手がすごく得意だと思いますけど、でも声をかけてるのは、うん、ムードメーカーとしては森脇選手、宇賀神選手、うん、外が見てると牧野選手、あ、牧野選手も声かけしますね。あと練習が終わった後に和やかな雰囲気を作ったりとかしてるのはファブリシオ選手とか。それどういうの？あのピッチから帰ってきて、例えば非公開の時にピッチから帰ってきて、非公開で練習の見学者なんか誰もいないのに、誰かがいるようにはーいとかって言って、誰もいない、観客席の方に向かって手振って、まず誰かいるとかっていう風にこっちが驚かされたりとか、すごいこう和ませてくれますね。